まあ分かってる通りフロントタイヤでハンドルえそして駆動と両方受け負ってるんでリアタイヤっていうのはそんな仕事してないんですけど逆に言うとすごく FR よりもセッティングがちちょっとシビアに出ちゃいますねえやっぱり予選アタックとかその一発のタイムを狙うんであればどうしてもちょっとオーバーステアリアを軽くしてリアの,そのグリップのギリギリのとこでスライドさせて向きを変えるっていうような仕様でないと。 え逆にタイムも出ないかといってオーバーだからって言ってそれで逆半当てるような車ではダメなんですねでまあ走り方としてはクリッピングからもアクセルをも,もう本当に大事にパーチャルで展開スピードを上げてアクセルでこう車を引っ張っていくようなそういうイメージがすごい大事ですここで足元カメラを見てもらえば分かりますが右足同様左足も仕事をさせるのが速さの秘訣かなアクセルとベーキーだろダル組むタイミング これがマシンを安定させ素早くコーナーを脱出させるコツらしいぞ。 FR は逆にリアが外に逃げないようにリアのタイヤをいかにこう前に前に進めるかこれが本当に大事、えー、高速コーナーなんかも一緒でどうしてもオーバースピードで入ると流れてきちゃうんですけどその流れたところをいかにアクセルでリアタイヤに駆動をかけて止めてあげるか止めてやっぱまっすぐ出た方が早いですね、えー、こう旋回をよりも 突っ込むだけ突っ込んで小さく回っていかに縦に出れるかだから横のグリップと縦のグリップをいかに使い分けるかこれ一番大事ですあと目線ねコーナー立ち上がりでアクセルを組むタイミング慌てずこらえて一気にフル加速スチアリングワーク同様ペダルワークも重要ですぞ走行しているうちに誰かがエンジンルームでタバコを吸ってるみたい 昔だとこうやっぱ FR ベースでリアを流しながらフロントで引っ張るようなそういうセッティングが流行ってたんですけど今だとやっぱフロントで引っ張りながらそれにリアが押してくるような感じだからここでリアもトラクション出すしフロントも出すっていうそういうセッティングが流行ってるんですけども乗り方としてはねブレーキングからクリッピングまでっていうのはどの車もそんな大きく変わんないんですけど。 クリッピングから先4区の場合は、えー、とにかく、えー、親の敵のようにバカッとアクセルを踏みつけてあとはもうセーリングで修正していくととにかく何かどこ行くか分かんないんだけどとにかく踏んづけるっていうねそれでもうとにかく4輪でたあのクラクションが出るんでアクセルをとにかく踏んでれば速いというねどんな姿勢でも前へ加速できる 4WD 目線とステアリングリカバリーに集中しよう でも普段は1分切れるか切れないかのマシンを担当させられるモン吉くん今回あなたの特集号なのでちょっと早めのマシンにさせていただきました仲いいでしょ早いやつって。